どう考えて もそう。現金で買う必要が全くないって。実際に自分ちの家計見直しを子供にさせてあげるだけでも、今の堀江さんの話じゃないけど、だいぶ変わりますよね。家計見直しは変わるでしょうね。ねえ。結構例えば、だからそのカモにされてるのは、例えば携帯電話料金だけじゃなくて、メジャーなところで言うと自動車系。もちろんですね。例えば自動車をキャッシュで買っちゃう人とか、自動車キャッシュって一番やばいんですけどね。今、例えば、うちの社用車とか、トヨタの、サブスクなんですよ。トヨタのサブスク超いいですよ。ああ、確かに。トヨタのサブスク、新車が来ますからね。3年ごとぐらい。僕もなんかこの間久々に車買ったんですよ。ジープのラングラー。残価設定ローン70%とかなんですね。だから600万の車に200万で乗れますみたいな。そうなんです。なんか、ラングラーとトヨタの、なんだっけ、ランクルが、その2つが70%らしくて、で、ほぼ金利つかないし、どう考えても現金で買う必要が全くないっていそう、現金で車を買っちゃう人って、う。やっぱその教育の問題なんでしょうね。なんか、ローンとか借金怖いみたいなのあるんでしょうね。そうなんですよ。だから自動車ローンが、まあ多分、今の世の中で一番優遇されてるローンなんで、自動車を買わせるために。だから、自動車のローンは絶対使った方がいいんですよね。ね、自で、それ動だけ車。で、多分、その手持ちのキャッシュは大幅に増えるじゃないですか。で、まあ、住宅ローンとかもあるのかもしれないですけど、まあ、もうそうなっちゃってるのはしょうがないにしても、あと保険ですね。保険ね。確かに。保険も結構、まあ、僕は保険、生命保険とか否定派なんですけど、まあでもそれ見直すだけでも相当変わりますよですね。ね。僕も生命保険とか入ってないもんな。そう、まあ生命保険は僕はあんまり入る意味ないのかなと思いますけど、だって日本って、その高額医療費って政府が負担してくれるじゃないですか。ね。そう、だから100万円超えるような、その高額の医療って、まあ、ただに近い値段で受けられるし、っていうところとかも含めてですけど、あんまり意味ないんですよね。ねえ、なんか本当そういう意味ないものを見直し、高校生とかにさせたらめっちゃ面白いけど、親嫌がるだろうな。親嫌がなんるでしか、ょうね。ねえ、子供に無駄遣いすんなって言ってお小遣いを抑えてるところに自分たちが数万円毎月損してたってバレたりしたら。それ面白いな。それ面白いですね。ね。